ノラちゃん来たかい？ノラなんかラブコールするね。ラブコールではないと思うな。まあ真っ白なノラちゃんね。店長と体型が似てるな。人間の姿が見えた。よくろべがよくろばい。ノラちゃんどこどこ？時間してんの？でこうついてあげるわ。もう夜やし来ないと思うよノラちゃん。夜行性やん、これから頑張ってんやねんな。迷惑。夜はやめてほしいんやけどにゃこれにゃんこうるさいかなんだ。うん。